藤大輔はここまで全試合スタメンでしたけども、今日はベンチスタート、そして今途中出場となりました。水野は、3試合ぶりの出場になります。スローインからジョン・ガブリエル、そしてシュート決めていきました。最後決めたのは平石です。3番の平石です。このスローイン、ジョン・ガブリエル、そして平石が落ち着いて決めていきました。梅井のスローイン、ジョン・ガブリエル頭で落として、最後は平石。相模原追いついて2対2です。ゴール前落ち着いていました。